サレイド対ネオ。そう、後ろからこうチャンスだったよ。チャンスだな、飛びましょうか。どうぞ。待って、ね、脱いでからです。なんか結構奥に行っちゃうとちっちゃいから、うん、ちょっとズームしてもいいかも、奥なら、うん、まあ別にいいけど。これゴール見えないけどいいんですか？動きが見える。
あれなんか久しぶり。え、どこでですかね。コサル、コサル。どこのコサル。え、岡田さん、岡田さん。名古屋に行っちゃった。岡田、何それ。え、どこですか。新宿のオリンピックセンター。あ、行ってましたよ。今日どこのチームで。ソース。あ、あれ、マイマイ友達です。あ、そうなんだ。なんか別のコサルで知り合って、で、折り線によく連れてきます。お名前何さんですか。久保久保ですね。ミッスーと申します。ミッスー、久しぶりです。ちょっと一緒にやりたいです。なんだっけ、コサルの代表の人。松村さん。そうそう、連絡して聞いてるんだ。はいはい。むしろ連絡しても返ってこないですよ。じゃあ今日ヒロミン来る？わかんない。あ、貴重品うち持っとくよ。え、次うちら？え、堀さん、上から撮った方がいいですか、ビデオ。こっちの手前のゴールが映るようにします。あ、今ゴールが全く見えないんですよ、ここからだと。見えた方がいいですよね。あー、わかりました。わかりました。次からそっちで。とりあえずひろみさん来たら嬉しいな。疲れるね、これ。うん、何、ありがとう。やった、北海道もらった。チームで一番ビデオ撮るの下手なのにな。うちの荷物どこだ。あ、隣にあった。変なもん入れたの。変なもん入れたの。ファーのゴールまただ。
わかりました。岡田さん、バーベキューに行ったと行ってました、その時。違う。新婚さんですよね。私が宮崎葵の旦那に似てるってずっと言ってた。思い出した。いや、宮崎葵の旦那に似てるなって今思って、前もそれ言った気がするけど。なんかバーベキューか飲み会かの釣りじゃなかった、その後あるみたいな。え、なんかすごい忙しそうですよ、あの時。古い久保さんは。え、勝手に妄想したんですけど、勝手に私なんか妄想してました。ひろみちゃん来たらこれ渡してもらっていい？はい、行きますよ。はい、え、ひろみ来ます？来るよ。やった。むしろビデオ交代交代じゃないと、なんか握力がなんかなくてプルプル、うん。頑張ってください。こうしながらどこ？いいんですか？落ちないんだったら。私が落ちなければ。落ちたら拾ってくれます？あ、でもそしたら、あ、せやったら別にこっちでもいい。こっちでもいい。座ってこうだろう、うん。あ、最初から焦った。優しいですね。きつくないようにね。優しいですね。もう嫌になったら途中で投げ出すんで。横広、いってらっしゃい。おぉ、わかんない。出てるか。ここや。じゃあ出とう。終了。